地域において感染拡大の役割をほとんど果たしていないと考えられるという見解です。まあ、そして学校について地域や生活圏ごとの流行の状況を踏まえることが重要だと指摘しています。まあ、ただそもそもですね、換気の悪い密閉空間で多くの人が密集し近距離での会話や発声が行われるという、まあ、新型コロナウイルスの感染拡大リスクが高まる3つの条件、まあ、これが重なる状況が起きやすいのが学校なんですよね。で、文部科学省は学校再開する際にはこの3つの条件が重なることを徹底的に避けることを求めています。まあ、しかし、教室の標準的な広さですとかクラスの人数決められてますよね。まあ、そうした中で学校側の対策には限界があります。で、感染者の状況は地域によってまちまちな上、いつ新たな感染者が出るのか予測するのは困難な状況です。休校判断する自治体によって情報収集能力には差があります。まあ、東京都のように市区町村ごとの感染者の状況を明らかにすることも地域の状況を知る上では必要になります。